はい、ですね、4月から続いてたファンドレイジングパーティーも終わり、このメモリーダイデーが終わりますと、皆さんいろんな国とかロングアイランド避暑地にですね移る時期になったので、私も落ち着いてきましたので、この5番街の様子お知らせしたいと思います。Come with me, let's talk about New York. なんかね、日差しがすっかりもう夏の気分になっちゃって、もうね、道行く人もなんか軽装になって、気候がいいってことは気分も明るくなりますね。コメちゃんも、あ、そう、渡れませんよ。気持ちがいい。なんかもうね、本当にこう気候が良くなると、もう気持ちも明るくって今言いましたけれども、とりあえず、最近のね5番街いろいろ入れ替わりがありますが、ぜひ、皆さんに紹介したいのはあのシャネルです。シャネル、5番街にですね新しくシャネルのジュエリーのショップがオープンしました。本当に最近なんですよ。それをいち早く皆さんにお伝えしたいと思います。この、 ちょうどね、皆さんももう乱れてると思いますけど、あのアメリカの国旗が出てるところ、あそこがあの有名なティファニーの本店になります。そしてこのシャネルジュエリーがオープンしたのはこの、ティファニーの目の前ですね。でこの目の前に、シャネルがオープンしましたよ。ここはね、あのこの辺からもうねティファニーでしょ。ティファニーの目の前がショパード。ショパードって皆さん覚えてらっしゃいますか。昔ね、なんかこうくるくるっておあのおおこう動く指輪とかペンダントでとても有名になりました。時計もそうだしてんですけども、そのショパード、はい、ここにありますよね。このショパードの隣にこのシャネルジュエリーができました。はいのね、あのもちろんのシャネルって言ったら、シャネルジュエリーって言ったら皆さんが一番に思うのはこのカメリアシリーズですね。このカメリア、このシリーズがやはりこのステイツメントとして言えると思います。それではこれから中に入ってみたいと思います。初めてなんですよ今日入るの。 You know that I'ma keep it cool with you. I feel like breaking rules on the edge looking now with no parachute. You know I'm dreaming about us too, playing around without a clue on the edge leaning out with us it's all or nothing. That's beautiful. This. So these pieces are patrimony pieces. So. Wow, 素晴らしいね、この beautiful, beautiful, beautiful stone. But you know, how many days do you come here? Depends. You know, for 3 days, and I also spend time at 57, the fashion store. Oh. Here, yeah. So I do both now. I see. Yeah, it's two in one.Like this. You can wear it separate, there you can wear it together. Wow! Mm-hmm. Why don't you wear this because of... Mm-hmm. なんか落っことしそうなんで。これちょっと、じゃあこっちやりましょう。あんまり私自分の手があんまり綺麗じゃないんで。これ。So this one... 私これいいかもね。うん、だってもし、いくらだって？ And then this one. Different. You see this one has diamond markers and then we also have with all diamonds. But I think this one is just cause it's so understated. これの方がいいんじゃない？こっち、no, I mean, yeah, こっちもいいな。I like this one. More like a practical, right? これもどう practical だと思いますよ。
これいいかも、これいいかも、これなんかいいかも、欲しくなっちゃったかも。 you know、 なんかあのジュエリーもねいいんですけど、カメリアのシリーズもいいんですけど、これだったらなんかね毎日できそうだし、いいですよね、いいかも。時計はね、なんつってもこうね、アクセサリーにもなるし、いいじゃないですか、アクセサリーにもなるし、そしてね、おしゃれにもなるし、これ、これ好きかも。これは How much is this one? A little bit heavier. これがなんか、こっちはダイヤがいっぱいありますけど、でも私はどっちかというと、あっちの方がお好きかな。でも可愛いですよ。I love Chanel very much. ね。これいいかも。I love this one.I love your phone. Has a the cover? Yes. No, this is not the cover. This is no. Oh, really? So you can you know, for example. Oh, you can film something? Yeah, yeah. ちょっと彼女を撮る。Put it anytime like this. Hello. Basically, I like white. Mm-hmm. I love white. If I like to buy the new car, I like to have a white. White car? Yeah, white, car? White. No, I have a silver car. Ah. Yes. これいいかもこれ。ね、これ気に入ってる。I like this one. I just want to open touch with my fingers. ここがとてもいい。This is nice. これが、ね、ちょっとね、そうね。I know. So this one is a great timepiece also. So this is more casual. You can swim. It's 200 meter water resistance. So you can go in the pool, beach. I don't go. I cannot swim. Well, I just shower. Okay. Would you tell me the prices? And then I would like to make sure. $9,250. Mm. And this one was $11,500. Mm. And this one here is $13,100. Mm-hmm, mm-hmm. Why this one is cheaper than this? This one is $9,250. Yeah. This one, just the materials and the fact that it's limited to 555. This was just released with the Diamond Markers automatic 33mm. So this is very new, but this is more special because there's only 555 of them. And then you also have the special bezel. Kome-chan, you got the name. Eva's Chanel, ne? Kome-chan, 好きなのありましたか? Kome-chan, ne? またね、Chanel で大人気でしたよ。ね。あ、危ないですよ。はい、じゃあ渡りましょうか。またなんかトランプが何かしたんですかね。あそこにカメラマンがまたなんかあそこに控えてますけど、もうあそこのねえ。じゃあそれではですね、次は本物ではないスワロフスキーに行きます。スワロフスキーは本物ではございませんけれども、でもなんか本物に本当に近いですね。なんだっけ、ジルコニアじゃなくて、クリスタル、クリスタルですね。でも大きなお店がやっぱりオープンしましたよ、ね、ここにこういうね偽物が隣にあり、このねゴージャスなね、この、 あのシャネルのゴージャスなお店のすぐワンブロックのところにはこの偽物があり、そしてホームレスがいるという、これはまさしくニューヨーク、ニューヨーク、うんうん。さあそれではこの大々的にですね大きくなった、オープンしたお店、すごいですよこれ。このスワロフスキー初めてですけど、ここも初めて入ります。これスワロフスキー可愛いですよ。でもちょっと見て、これ可愛いですよ、ほら見て、可愛いじゃないですかねえ、素敵素敵。これもすごく素敵。やっぱりね、私の家にもねスワロフスキーあるんですけど、やっぱりこの置物になってるんですが、スワロフスキーはこうなんか電気にかかるとキラキラ光って、でとても綺麗です。見て見て、これちょっと面白くないですか。これはちょっと私は飾る気はないんですけどね、スワロフスキー素敵ですね。じゃあそれではですね、ちょっと歩いてみましょう。全然大丈夫みたいだけど、すごい、これすごいかも、このスワロフスキー。これメガネ、アートオブ、これちょっとかけたら怒られるかな。でもちょっとかけます。どうですか。ね、それよりも
時計があるんですよ、シャネルと似たような時計が。これ見て、でも430ドルですよ。ほら、430ドルですよ。なんだかもう、なんとなく。全然同じって言いたいんですけど、全然違う。すごいですね。ね、このクリスタル。じゃあ上に行きましょうか。このゴージャスなですね、階段を上って。これでもすごい店内ですよ。ちょっと見てください、この店内は。これも大理石だと思うんですけど、ここね、こんなになんかたくさん、こんなにすごいスペースで、これで、あの、これすごいですよね、クリスタルの、まあ、てんこ盛りって感じなんですけど、これだけ大きなお店で、なんかお客さん大丈夫なんですかね、なんて。人の商売禁止してどうですかね、うん、これすごいですよ。これ結構高いですよ。なんか5800ドルですから。あれ、これ5800?800 か、ごめん、800じゃない、このダラーがこと5に見えて、私もなんか、うん、ここの辺も素敵ですよ。わあ、すごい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 、これすごくいいと思う。うん、でもすごいもんですよ、これダイヤだって言ってね、これもこのも。なんかいいかもしれない、はい、なんか後ろの人が、はい、知ってます、はい、店員さんでした。すごいもんだね。あのシャンペングラスも素敵かも、これも。でもこれなんかね、洗濯じゃない、洗うとき大変、洗濯じゃないですよ、なんて言いますか、洗濯するとき大変で、大丈夫ですかね、ねえ、あれ、なんか、うん、でも多分いいかもしれないですね、この新しいこのスワロフスキーのお店、素晴らしいですね。なんかチカチカしちゃって目が。でも一つのこのスワロフスキーミュージアムっていうような感じですよね。もう全部揃ってるし、まあこうファッション的にね、こう遊びでやるにはとても面白いものがたくさんあると思いますよ、ね、あの夏の時にも素晴らしいと思いますよ。200ドルぐらいで可愛いのがあるじゃないですか、ね、だからいいんじゃない。だからちょっとしたプレゼントはいいかもね。でもね、宝石ってやっぱりあのなんか自分で買うよりもやっぱり誰か買ってくれる人を見つけたいっていうのが女性心かな。もうね、もうこの久しぶりの、フィフスアベニュー、この52丁5番街52ストリート、はい、このバンクリフ、これあの停留所じゃなくてバスストップなんですけども、はい、久しぶりのこの5番街皆さんに紹介しました。私も本当に楽しみましたよ、この生活音のうるさいこう音と、それからこの人混みと、そして新しくできたストア2軒今日は紹介いたしました。シャネルとスワロフスキー、まあ、両方ともワーオーでしたね。